学校あるある非常ベル押すやつ。じゃん負け非常ベル押そうぜ。いいだろう、受けて立ってやる。じゃんけんぽん。マジか、俺かよ。行くぞら。みんな逃げろ。今から全校集会を始める。全員体育館に来い。この中に非常ベルを押した者がいる。そして今から全員の指紋を取る。これで犯人がわかる。おい、やべえじゃん。なんで笑ってられんだよ。犯人がわかりました。バカめ。犯人はカズ先生。あなたです。は？俺？あなたは今日で退職となります。なんかの間違いですよ。うわカズ先生の指紋をゼロテープで取ったやつを使ってやったのさ。